伝説の海賊王ウォールディ・ロジャーの残した一つなぎの大秘宝ワンピースをめぐる戦い。幾多の海賊たちが自らの旗を掲げグランドラインにひしめき合っていた。時は今、大海賊時代。この帽子をお前に預ける。きっと返しに来い。立派な海賊になってな。期待してるわ。あなたも何か食べてく？村の恥じゃ。俺は海賊王になる男だ。俺も海へ出るぞー。待ってろよエース、すぐに追いつくぞ。じゃあ俺行くからよ。とうとう行っちゃいましたね、村長。村の恥じゃ。海賊になろうなんぞ。いやー、今日はいい船出日和だな。出たか金塊の主。相手が悪かったな。10年鍛えた俺の技を見ろ。ゴムゴムのピストル。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。そして海賊旗。よっしゃー、行くぞー。俺は海賊王になる男だ。
むゴムのおりゃガトリンだバズーカはっ団結はっロケット誰だお前ら。腹減っちゃってさ。お前の相手はこっちだ。はっぶん殴るはっおりゃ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 はっガトリンだはっおりゃぶん殴るはっ海賊王に海賊王に俺はなる海賊王に俺はなるこんにちは。俺はルフィ、海賊王になる男だ。海賊王に富と名声と力の一つなぎの大秘宝、ワンピースを目指すってことですよ。無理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 、絶対無理。海賊王になるって俺が決めたんだから、そのために戦って死ぬんなら別にいい。考えたこともなかったです。僕にもやれるでしょうか。死ぬ気なら海軍に入れるでしょうか。あ、海軍に入ってアルビ
捕まえるんだって。お前の相手はこっちだ。ぶん殴る。おやらららら。はっ。やる気か。はっ。はっ。はっ。ガトリンだ。はっ。ぶん殴る。はっ。はっ。はっ。おやらららら。はっ。はっ。ぶん殴る。海賊王に俺はなる。はっ。ガトリンだ。はっ。ふっ。ぶん殴る。はっ。はっ。はっ。おやらららら。おりゃ。海賊王に俺はなる。海賊王に俺はなる。私に口答えしようってのかい？海賊狩りのゾロじゃなさそうだね。ゾロ。この海で一番美しいものは誰だい？それはもちろん。誰だこのごっついおばさん。海賊王になるって俺が決めたんだから、そのために戦って死ぬんなら別にいい。一番なんだい？一番
いかついクソババアです。お前の相手はこっちだ。ぶん殴る。はっガトリング。はっはっぶん殴る。おりゃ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 。はっはっ野郎ども。はっガトリング。はっぶん殴る。はっふえはっガトリング。どけはっありゃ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 。海賊王に俺はなる。海賊狩りのなんとかってどんなやつなんだ？ゾロのことですか？今は海軍基地に捕まってるって聞きましたけど。うん、いいやつだったら仲間にしてみようと思ってさ。とんでもない、あいつは魔獣のような恐ろしいやつですよ。ほらあいつ。ありがロロロのあつおろ。うせろ。私初めてだけど一緒。腹なんか減っちゃいねえ。目障りだ。とっとと帰れ。お兄ちゃんもうずっと何も食べてないんでしょ？いらねえっつったろ。ぶっ飛ばすぞ。おや、美味しそうなおにぎりだね。私一生懸命作ったのに。ああ。おい、このガキ投げ捨てろ。貴様。
ああ、ちゃんと1ヶ月生き延びてやるさ。まあせいぜい頑張ってね。お前悪いやつなんだってな。てめえまだいたのか。俺だったら3日で餓死するな、きっと。お前とじゃ気力が違うんだ。へえ、物好きなやつ。ちょっと待て。それ取ってくんねえか。食うのかよこれ。もうほとんど泥の塊だぞ。黙って食わせろ。だから言ったろ。うまかった。ごちそうさまでした。ゾロって本当に噂ほどの悪人なんでしょうか。違うよ。みんなあのヘルメッポのせいなの。明日ゾロを処刑することにしたぞ。こいつクズだ。ガトリンガーぶん殴る。はっはっやる気か。はっふえはっふえはっぶん殴る。おやららららはっはっガトリンガーどけ。殴りやがったな。親父に言いつけて死刑にしてやる。くそー。ルフィさん落ち着いて。海軍を敵に回す気ですか。俺はゾロを仲間にする。海賊王に俺はなる。
綱は解いてやるから俺の仲間になってくれ。俺は一緒に海賊になる仲間を探してるんだ。断る。でも俺はお前を仲間にするって決めた。勝手に決めんな。あ。ゾロノアゾロ、この俺を甘く見るなよ。海賊王に俺はなる。俺は海軍大佐だ。面白いことやってくれるじゃねえか。てめえらクーデターでも起こそうってのか。俺はこんなところでくたばるわけには。射殺しろ。てめえ
君一体何者なんだ。俺はモンキー D ルフィ、海賊王になる男だ。お前の相手はこっちだ。はっ、ぶん殴るガトリング。はっはっはっ、ぶん殴る。おやらららら。はっ、ふえ。ガトリング。どけ。ガトリング。はっ。ほら、お前の刀どれだ？わかんねえから3本持ってきちゃった。ここで俺と一緒に戦えば海軍に立てつく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？絵は悪魔の息子かよ。まあいい。ここでくたばるぐらいならなってやろうじゃねえか、海賊に。やったバカどもが俺に逆らうやつは全員死刑だ。海賊にはなってやるよ。約束だ。俺には野望がある。世界一の剣豪になることだ。ー、いいね。それくらいなってもらわないと俺が困る。僕見るなよ。はっ、ぶん殴る。おやらららら。はっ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 。ガトリング。どけ。ぶん殴るガトリング。ナイスゾロ。お安いご用だ、キャプテン。海賊王に俺はなる。海賊王に。世界一の剣豪になることだ。鬼スキル竜巻。うわっ。鬼スキル竜巻。うわっ。
鬼竜巻一刀流居合獅子孫孫海賊王に俺はなる。海賊王に俺はなる。